顔と名前が必要と分かっているなら、犯罪者の報道を規制すれば犠牲者を減らせるのでは？そんなことしたら一般人が殺されます。一般人が？なぜ？キラーは幼稚で負けず嫌いだ。幼稚で負けず嫌い？そう、私も幼稚で負けず嫌いだから分かる。龍崎、もう少し分かりやすく話してくれないか。私がテレビを使ってキラに宣戦布告したとき、それまで犯罪者しか殺していなかったと思われるキラはためらうことなく私の替え玉を殺し、そして日本の関東に潜伏しているというと、だからどうしたと言わんばかりに日本の犯罪者を中心に殺し始めた。こちらの挑発にはひるむことなく強気に挑発し返してくる。こんな行動をする者に報道規制で悪人を隠したりしたらどうなると思います？それは、悪人を出さなければ罪の軽いもの、罪のないものでも殺す。全世界の人間が人質だ。悪いのは私じゃない。私に逆らい悪人を隠す。お前らが悪だ。